はようございます。やば、もうやばくない？なんかもう朝って感じ朝って感じなんだけど、ちょっと一回電気消そうかな。めっちゃ暗い、やばいめっちゃ暗すぎ。メイクしたんだ今日は。あやみの生誕祭があるから。あやみさあ、誕生日プレゼント何がいいと思いますか皆さん。私めっちゃ悩んでるんですよ、どうしよう、何がいいと思いますかね、何喜ぶのかな。なんかリップとか良くないと思って。普段はこの暗さで生活してる。うん、このカーテン開けたことないぐらいよしみお餅ついてる、やば、すご、小学生じゃない、あの保育園の時やったね。コスメ嬉しいよね。そうなんです。ちなみに天奈とマナミンに誕生日プレゼント渡したことあって、マナミンはなんかいい女感出てるからなんか入浴剤とかあげたんですよ。で天奈は、天奈何あげたっけ、なんかね覚えてるんだけど、なんかコップ、めっちゃ可愛いコップがあって、それを送りました。そうなんですよ。そう、リオピザのさプレゼントもむずいよね。リオピザ何が好きなんだろうね、何が好きなんだろうと思ってさ、あやみのさなんかプロフィール見たらさ、好きな食べ物めっちゃ多くてさ選びきれないと思って、ちょっと難しいんですけど、だからちょっと皆さん、あやみのファンの方がいたら、あやみが何か欲しいとか言ってたら私がもう全部買っちゃうんで教えてください。リップとかいいですよね。ちょっとリップ、あやみがいつも使ってるリップの色だいたいこういう色だなってわかるから、調理器具リオピ、確かにリオピザ、ピザ作ってトモ食いとかし始めたらどうしよう、怖い。あ、中学生だから可愛いペン、うわ、それいいね、なんか使ってくれそうだしねね、そう、クロミちゃんグッズも思った。でもさ、クロミちゃんグッズってどこ行けば売ってる？朝からやってますか？10時くらいからやってんのかな、どこも。ちょっと昼公演が始まるまでには行きたいから、劇場バタバタだねね、文房具いいですよね。ちょっと本当にさ、暗すぎない、やば、暗すぎないか、ちょっとやばすぎない、見えてますか、ちゃんとちゃんと見えてる。なんかもう久々のショールームすぎてもうやばい、もう無理。なんかいつもよりここがシュッとしてる気がする、嬉しい。でもさ、くろみちゃんのグッズさ、あやみほとんど持ってる気がするんだよね。だからちょっとむずいよね。なんかさ、女の子って難しいよねうるさ、外うるさいし、朝からうるさ、めっちゃ元気だねなんか例えばこよりんとかさ、てんなとか、なんかそのメイクが好きとか、そういうなんか女子力高めの子にあげるプレゼントってめっちゃ難しくない？コスメとかもさ、ちょっと高めのやつあげてさ、もし持ってたらさ、あれじゃん。だから難しいよねって思うんだよ。だから食べ物がいいなって私は最近思って、お菓子とか、あやみお菓子でずっと食べてるから、お菓子とかあげようかな。いつも食べてるお菓子をめっちゃ買ってあげたりとか、もうあやみなら何でもあげたい。あやみにだって食べたいものを、食べたいものっていうか欲しいものを何って聞いたのに、大丈夫だよとか言うからさ、難しいよって思うよね、思うよね、みんな思うよね。確かに使い切ってもまた使えるからいいね。なんか変なとこ脇から光出てるそうだ、ポッキーの日だ。そうだね、ポッキーあげよう。そしたらポッキーにメッセージとか書いて送ろうかなめっちゃ高校生みたいな高校生が、現役高校生こよたんハッピーセットのね、おもちゃイメージあるわ。なんか
めっちゃ光すごいな。なんかカーテンの丈って難しいよね買うとき。もうさ全然映ってない。そうそうプロフィールあやみめっちゃ書いてるから好きな食べ物。えもやしの日でもあんのマジで。マジ電気消してる。電気は常に消してます。一日中テレビの光だけで生きてますよ。だからたまにねなんか足になんか刺さるよね。いったみたいな。何これとか思ったらなんて言うんだろう、コンセントとか携帯のストラップとか落ちてるんですよ。お菓子とかね危ないんです本当に。で外出ちゃいけないです私は。もうご飯食べるときはさすがに電気つけるんですけど、なんか廊下の電気とかで生きていけるかもね。いやマジでさ光が苦手すぎる。この今の暗さがちょうどいい。最近自炊でもしてますよ。全然作りますよ。昨日はお鍋食べた。でもさ食べきれるわけないじゃん普通に考えて。だからさっきも食べたし寝る前にも食べたし、もう一生食べてるよね。もう早く早く早くみたいな、早く食べないとみたいな感じだよね。さゆきとハンバーグ食べ行きたいな。やばいよ私寝る直前までさゆきと連絡取ってて、今日も朝の6時半からさゆきと連絡取ってるからね。やばくない？もはやもうカップルかってぐらいやばすぎる。ずっと連絡取ってる。ユニバの年パス元が取れるか心配。こう見えて今度一人で行こうとしてるから全然取れます。そんなに何を話すの？何話すんだろうね。何話してるかな。でもマジでハンバーグ食べ行こうみたいな。とかなんかいつ地元帰るみたいな話とか、まあ、帰る予定ないんですけど全然、いつ帰るみたいな、帰るんだったら何月じゃないみたいな、そういう会話。でも大体その月には帰れないから伸びるよね。なんかさ前までは結構さマジで3ヶ月に1回とか帰ってたのにさ、もう最近帰れる余裕がなくてさ帰れないよね多分。もう年越しまでには帰れない。帰りたいなって思ってるよね。できればできれば帰りたいなって思う。一人で言えねば電車とか乗れる大丈夫。私一人まるまる好きですよ。一人映画とかね、一人で行動するの好きなんです基本。写メ会で隣のレーンから見てて可愛かったです。嬉しい、ありがとう。どうでしたか皆さん、私の握手会とか並んでくださった方どうでしたか。どうでした？楽しかったですか？もう私ほんと楽しすぎて夢にも出てきちゃうぐらいですよ。ちなみにこの間テンナが夢に出てきたんですけど、テンナがなんか衣装部屋、劇場の衣装部屋でテンナがなんか着替えてるところに遭遇するっていう、なんかちょっといやらしい夢を見ちゃいました。着替えてるっていうのはそういう着替えてるじゃなくて、なんか衣装をなんか羽織ってましたね。頑張ってきて、なんかピンクと黒の衣装を着てた。なんか M さんのチーム M さんの衣装みたいなやつ着てた。そういう夢を見てみたいな、テンナとなんか話してる夢見た。その日でもテンナと連絡取ってたからだと思う。なんか本当にみんな見えてる？画面大丈夫？公演の後半全体曲の衣装ワッペン作ったよ。何それ、すごっ。ワッペンすごいね。それはみおちさんにプキちゃん呼びされてるのね。そうなんですよ。私本当にみおちさん好きです。なんか好きです。今仲良くなりたい先輩かもしれない。
もうやだ、電気つけたくない、本当に痛すぎる、目が痛くないんですけどね、全然大げさなんですけど。スイカ2つ作れそう？絶対に無理な気がする。なんかもう1個で精一杯ですよ、スイカ。でも最近3日連続でできてる。最近ゆきのちゃん気になってます。お、ぜひ押してください。どれくらいの時間やってるの？昨日できたスイカはマジで10分ぐらいでできた。初めて3回目、2回目とか3回目でできたけど、初めての時は丸1日やってそう、友人がゆきのと握手したそうだけど、ゆきのが予想以上に喋ってくれてびっくりしたって。そうです、私全然喋りますよ皆さん。5分ぐらい一人で喋りましたからね今回。はい、5分ぐらいマジでもうずっと、ずっと、まあ、何人かもいるじゃないですか、ずっと、いっぱい撮ってくださってる方で、大体何喋るか向こうから言ってくれるんですけど、その方はもう何も喋ることがないという風になって、もう間隔5分ぐらい5分もないですけど、絶対に2、3分は短いかな、でも5分ぐらいかな、マジで一人で喋ってましたけど、それは緊張しちゃうよね普通に。私もだって好きなアイドルとさ握手したらもう無理だもん、普通に何話したらいいか分かんなくなる。近々旅行で北陸行く、もうこの時期って結構寒い、めっちゃ寒いよ本当に、本当にロングコートとかで体を守って、多分寒いと思うなこの時期は。めっちゃ寒いと思う。なんかね、雪国とかの寒いってこっちの寒いと意味が違くて、寒さは同じでも、めっちゃ痛いんだよね寒さが。なんか痛いの。めっちゃ痛いのよ。だからカイロいっぱい持ってね。雪って何月ぐらいから降るの？でも誕生日降ってたかな毎年。12月、でも誕生日ぐらいな気がする。ちなみにもうちょっと前には、私の地元っていうか実家のから見えるなんか山、まあ、山しか見えないんだけど、のてっぺんはもう雪が降ってたらしくて、お父さんからもう雪降ってるみたいな来て、11月ぐらいかな、違う今11月か、10月か、じゃあ10月のちょっと後半ぐらいに、多分夢じゃなければそういうメールが来た覚えがあります。でも足とかは出したら本当に痛いかもしれない。ロングスカートとかがいいんじゃないかな、スカートだったら、スカートが履きたいんだったら、かスカート、ミニスカ履きたいんだったらロングスカートとかいいかもしれない。ロングスカートじゃない、コート、ロングコートとかいいかもしれない。でもヒートテック着てればなんとかなる。ホームシックになりますか？あんまなんないかな。あんまりならないかな、別に。帰りたい、なんか実家が恋しいから帰りたいとかはない。ただ普通に新潟に行きたいとはなるよね。実家に帰りたいか、あんまなんないかな。なんかもう慣れた。最初の頃は毎日毎日帰りたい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 だったけど、公演の初日レッスンとかの時はマジで、もう帰りたい帰りたい帰りたい、早く帰りたい、いち早く帰りたいだったけど、そしてもうもうマネージャーさんとかにもう 帰りますって言って帰ったんですけど、今はもう全くかな、別に帰れるんだったら帰りたいなぐらいですよ。なんかもうテンションおかしい。最近の実家ね、マジで行きたいよね。ミニスカ履こうとしてるのバレた、ロングスカートにせ、絶対そうだと思った。ロングスカートでも可愛いよね。ロングスカート、ロングスカート履いてる女の人めっちゃ好き。新潟誰かお友達待ってないの？
友達いません、私本当に。まあいるんですけど、あのいますよ、あの皆さん心配をしないでください。早く帰らないと走れなくなるから、みんな雪降っちゃって。いや今のうちなんよ、帰るならマジで、あの雪埋もれちゃうから。もうさ、ちょっと、あの友達いますよ、私ちゃんといるんで、あの心配しないでくださいね。昨日も話しましたよ、メールでやり取りしてますから、新潟のお友達と。これぐらいの時期に帰るかもとか言って、友達はバイトないからいつでも遊べるみたいな。バイトねってなるよね。バイトいいよね。バイトしてた時は嫌だけどさ、今思ったら結構さ楽しいよね、一人ぼっちだけど。バイトって楽しいよね。怖いけどね、やっぱり雪降ってるところギリギリランしてやばい、埋もれちゃいますよ、転がって雪だるまになっちゃうかもね。もうおかしい、ちょっともう見えてないし自分。きのちゃんおはようございます。おはよう。今バイトするなら何のバイトしたい？なんだろう、でも私なんだろう、バイトでしょ、バイト。なんか思ったんだよな、ほんと昨日ぐらいに思ったんだよな、ちょ忘れちゃった。雪国生まれだから雪のなの、ね、生まれる時に雪が降ってたからだよ。だからキャッチフレーズでも雪の妖精はって聞いてるんです、降ってきたよっていう意味。ちょっと痛いですね自分が。今回はお題ないんですよ、皆さん決めてください。なんか多分あるんでしょうけど、なんかないですね。自分の名前さ、ほんと最初ちっちゃい時めっちゃ嫌だったんですよ。なんか古いじゃないですか、私今時の名前になりたくて。なんだろう、例えばそのちょっとなんかギャル味のある言葉が良かったんですよね、名前が良くて。なんかルナちゃんとか、ルナちゃんとか、キラキラネームっていうか、なんかの今時の名前ルナちゃんとか、なんだろう、あと、まあ、そういう名前、そう、テンナちゃんとか。待って、暗すぎ、ちょっと光出てきて、お願いお願い、ごめんね、光が嫌とか言ったから光がねいなくなっちゃったとか、まあ、そういう名前が良かったんだけど、あの2文字とかが良かったよね。けどなんか由来聞いてからなんか結構好きになったかもしれない。確かにこよりん、私初めて出会ったもん、こよりなんて、あの名前珍しくない？結構雪乃って名前は地元にいましたけど、こよりとかも出会ったことない。てか9期生の名前に出会ったことないです、私意外と。まなみとかも出会ったことないし、てんな出会ってないし、さゆきも出会ってないし、めっちゃくしゃみでそう。あとはなんだろう、あ、リオちゃん、リオちゃんは高校の時、の新潟の高校の時いました、初めて話しかけてくれた子、リオちゃんって名前だったわ。勝手にさらしてごめんだけど、普通に一回しか喋ってないんですけど、普通にね、ちょっと人見知りなんだ私。リオちゃんっていたな。あと何だろう、あやみ、あみ、あみちゃん、あみちゃん意外といなかった。あとは
ゆしみあやね、あやねちゃんいなかった、いなかった。あおいちゃんが多かったですよ、私の周り。若ゆかもいなかったですよ。レイヨも珍しいですね。あおいちゃんとかが多かった。西田ほのか、ほのかちゃん、ほのかちゃんはいなかったですね。あやかとか、あやぴょんさんとかね。あやかでも出会ったことないです、私。友達の名前か、覚えてるかな。ちょっと思い出してみますね。あんまり覚えてないかもしれん。最悪、もう印象だだ下がり配信じゃないか。でも安心でしょ、マジで友達いないから。ほんとみんな友達になってください、ぜひ。私のオンラインお話し会でお友達になってください。テレビ電話しましょう。マジでさ、ほんとにやだ。ゆきのんの友達見せたら図工やね、本当にどうしよう。見てたら、見てないと思うけど、知らないかな。一切言ってないからね。大阪に行くなんてことも言ってないし、 NMB になったなんていうことも言ってないし、アイドルになりたいとも言ったことないですよ、周りに。こういうのは静かになるのがかっこいいって思ってますから。気づいた時に友達がアイドルになってるっていうのがかっこいいかなと思って言ってないですよ、友達には。親友にしか言ってないですよ。でもなんかこの間なんか TikTok 出てきたよとか言われて、もう恥ずかしくて普通にやめてって思いました。もう恥ずかしすぎて、マジで。なんか TikTok 出てきたんだけどとか言われて、フォローしちゃったみたいに言われたんですけど、フォローしなくていいってみたいな、見なくていいってみたいな思いましたよ、めっちゃ。もう終わりじゃん。私思ったんですよ、 TikTok やるときにさ、もう絶対にバレるだろうなと思ってさ、ってなりました。知られていいんですけど、別に むしろもう知ってくれって感じなんですけど、マジで恥ずかしかったよ。しかも渚さんにここって踊ってるやつ、恥ずかしい、恥ずかしい、鳥肌立ってきちゃった今でも。知り合いが TikTok でめっちゃ踊ったら笑っちゃうでしょ。だから嫌なんだよ。しかもこんなキャラじゃないんですから、私、地元じゃ、地元じゃもうこういうタイプなんです。マジね、これ本当にマジ、ちょっと本当にマジ、私の友達がいたらコメントしてほしいぐらいマジ。一言も話しませんから。友達になってくださいは断られた。まあでも、まあ、結婚なんかやったっけ、なんか結婚 OK だったっけ、なんか全部のパターンやった気がする。あちゃーみたいな、迷ってるみたいなもんやったよね。ゆきなんどうしたと思われてそう。そう、多分ね、同姓同名の違う人だと思われてると思います。見た目も違うしね、地元にいた時なんてメイクしてないし、髪も短かったから、こんな長いのがあんまないから、マジでこれぐらいだった。ボブ見せます、これぐらいだったよ、マジで。ちっちゃい頃から こんな辺だった。ちょっと今は変に見えるけどね。結構評判良かったんですよ。同棲しようは迷ってた。同棲、確かに私人とあんま暮らせない気がする。やっぱ一人がいいなって思うよね。なぜアイドルに。アイドルが好きだからですよ。私の好きなメンバーさんが初選抜になりました。お祝いしましょう。どこのグループでしょう。マジで嬉しかった、本当に。もうマジで嬉しかった、普通に。
新潟のドンではない新潟のドンなわけがないです。新潟にいたっていう感じですね。陰キャだったのか。そうですね、もうド陰キャですね普通に。乃木坂かな。そうです、乃木坂さんの推しです。推しです。アイドル好きを隠してたんか。いや隠してたわけじゃないけどさ、別に言う場もないじゃない言う場もないじゃないですか。だから隠すっていうか言う場所がなかっただけで、アイドル好きですよ。やっぱ知ってた。うちも嬉しい嬉しい。なんだろう、え待って、あと時間が早くコンタクトつけたいよね。何も見えない。アイドルハマったことなかったのに9匹からハマった。え本当それ嘘じゃないそれ嘘じゃない。結構どうしよう、配信ショールームやりたいな。なんかずっとやってたいんだけど普通に。どうしようこの場合、一回切って続けようかな。そういうルールですから、ナンバー新しい池田作戦は30分だけやって、これ続きやりたいときは一回切るっていう。 NNB 知ってアイドル好きになった。おー、ちなみに私はNGT48 なんです。そりゃね、新潟出身だからね。そうですよ、生まれた時は嘘ですけど、どれぐらいだろう、小学生ぐらいの時に、物心ついた時からはもうテレビに NGT さんがずっと映ってたんで、むしろ NGT さんって感じでしたね。なんかあやみちゃんの生誕祭ですよ皆さん。 NGT も新公演始まるね。なんかあれですよね、 NGT さんだけの曲みたいなですよね。ルームス配信に切り替えるのもありね。思ったそれやろうかな、なんか思ったんです、今日起きた時に思った。ルームス配信しようかな。そうします、そうしますね。じゃあ駅の最初坂道にいてそうと思った。えマジ、だいたいこよりんとかじゃない、坂道っぽい感じって違う。こよりんとかめっちゃ坂道さんの衣装とか似合いそうじゃない。ビジュアルが好きなんですよねこよりんの、めっちゃ可愛いよね。あと坂道、うん、いいですよね坂道さん、マジでいいですよね普通にオタク。私全部のプレイリストに坂道さんの曲入ってるわ。なんかその場面場面で聴きたい曲のプレイリストがあって、例えば新潟帰る時って長いじゃないですか、だからその時に聴く曲とか、寝る前に聞きたいやつとか、朝のお散歩の時に聞くやつとか、なんかお風呂とかで聞くやつとか全部入ってる気がする。そうこよりん、ムーミンちゃん時代から好きなんですよ。見てたんです、ムーミンちゃんとにやまるちゃんをずっと見てました。それが今のメンバーのあれですこよりんとあやみ、絶対に受かると思ってた2人。あと若たんかゆかたんのラジオも一回聞いた記憶ある。ラジオ配信してたよ。じゃあ切りますね、ルームス行きますね。ルームス、じゃあルームスのあのなんかブログみたいなやつに私のプレイリストを公開しちゃいます。
全公開は嫌ですけど坂道さんとかそっち系の曲は入れちゃいますね。マジであやみとこよりんをさ実物で見た時マジ衝撃やばかった。もう本当によかったと思うなんかここに来れてよかったって思う。あの二人を見ただけで。こよりんとか私周年ライブに出演した時あの候補生でその時の私こよりんの私服覚えてますからね。気持ち悪くないですか。こよりんはロングブーツにノースリーブの黒いなんかニットみたいなやつにあの大きいリボン、うん、黒のリボンをここにつけてた。可愛すぎて衝撃でずっと覚えてるめっちゃキモいマジで可愛いんですよ。私ほんと好きなんです。顔面めっちゃ好き。ほんと可愛すぎる記憶力いいですよ私本当に。だからみんなお話し会来てくださいオンラインお話し会が一番覚えやすいですからね。名前と顔を一緒に見れるんでもうめっちゃ覚えやすいですよ。あと家だからっていうのもあるのか結構皆さんうちわとか持ってくれてるからあこのうちわ見たことあるってなりますよ。なんでオンラインおすすめです。覚えてほしい方はということで、ランキング読みます。朝で頭回ってないです。13位からでいいのかな。脱力系デイジーさんありがとうございます。12位キジタさんありがとうございます。11位ザンミニさんありがとうございます。10位ミモノさんありがとうございます。9位スイバラの赤 T さんありがとうございます。8位トモタンさんありがとうございます。7位日高浩二さんありがとうございます。6位ヤスさんありがとう。5位赤毛のスミホさんありがとうございます。4位ジローさんありがとうございます。3位ポンズさんありがとうございます。2位イッチありがとう。1位ツンちゃんありがとう。ちょっとくしゃみ出そうちょっとくしゃみ出そうなんで早急に切ってルームス行きますじゃあ皆さんさようならとバイバーイ。ルームスで待っててください。さよならバイバーイ。